山奥、谷を30分ほど走った場所に、野営をしに来ました。すごいあったかい。気温はね、さっき見たら5度だったけど、多分谷の中入ってきたから今3度か2度ぐらいなんだけどね、焚き火をしっかりしてるのであったかいです。今日の目的は、目の前がね、ここ暗いな、目の前が川なんですよ。川の横で焚き火をして、じゃじゃーん、もう暗くてわからんの、露天風呂、石で積み上げた露天風呂を作りました。今日はこの露天風呂に、川の水を引っ張って入れて、ゆっくり美味しいものを食べて、一杯飲んで、夜の月を楽しみながら、野営をしていきたいなと。で、先々週で、乾かしてた、丸太を今切ってバトニングして燃料に使ってます。真っ暗だ。何にも映らん、こっち。ほら、もうほんとね、光一つない、そんな場所にいます。結構上の方に、林道があって、15メーターぐらい下に降りてきたところで、今河原沿いで、キャンプ張ってます。今日のテントが簡易ワンタッチテント、もうめんどくさくて、しかも、夜真っ暗な時に来て今用意してるんで、崖を降りるのも怖かったし、荷物運ぶのも大変だったし、いやビールがうまそうです。まだ切れんのすんごい時間かかっとんねん。さあ露天風呂楽しみ。川の水もね、すごく透き通ってて、見えるかな、分かりづらいかもしれないけど、すごい綺麗なのね。上流の、ほんと上流の場所、飲めそうなぐらい綺麗だな。で、今ちょうど、お湯を出してる時かな。まだちょっと冷たいな。お湯が沸くまで、ちょっとまったりとじゃないか、せっせこと、用意します。今日のメニューは、カット野菜、もやしのカット野菜かな、よくわかんない。安売りのやつ買ったらちょっと匂うね。暗くてこれ、でもいっか、体温めるのね。でもなんか寒くないね、全然。そうだね、全然風吹いてない。風吹いてないし、無風だしね。こっちで早く炊けるっておかしいな。炊けたら俺見えてもな。違う。お風呂が沸くのを待ってる。下手くそだな、俺な。YouTuber とかには向いてないね、俺ね。カミカミの。ね、人間炊いてどうするのね、本当に。米炊いたっていうのを言おうかと思って。いつの間にこの砂まるけどな。実は言うと2本目、あそこに
朝日のアメリカンエールを飲んで、今度はブリティッシュエール。どっちが美味しいかな。いやー、やべえ、溢れてる。ゴチ。あ、ブリティッシュの勝ち。うん、アメリカンエールはね、やっぱりね、お茶代わりで飲むような薄いビールだね。バドに近いところがあるけど、ブリティッシュはね、濃い。濃くはないけど華やかだね。でもなんだろう、そんなに濃いってコクをか、コクって言われても、まあ発泡酒やでな。発泡酒にコクを求めるっていうのもね、なかなか難しいんだろうけど、さすがにビール味と比較しちゃうとね。でも意外と華やかかな。どっちかというとなんかこうモルツ系だね。コリアンダーが効いてる感じだよね。腹減ってきた。ちょっと片っぽで焼肉焼こうぜ。しかし体が寒くない。全然寒くない。いいことやね。肉欲が耐えられないので、これだけもうガスにしちゃいました。さて肉、早く肉ちょうだい。肉、もうビール何本開けりゃいいな。肉欲が、これよいしょ。何やってんすか。雨落ちとったの。落ちとった。落としたやろ。濡れて落ちとったの。なんか無業には向いてないね。これちゃんとね、こうやってやっとこう。オッケー。まあ正直俺も奉行には向いてないんだけど。ちょっと粒子も効いてないというか、粒子？いや、もうひっついたらひっついた。網ごと食ったらや。網ごとかじったらや。鉄も方法や。なんやろな、この光。ウォーム色じゃないもんね、ほんと。美味しそうに見えんの。美味しそうでしょーって、なんかさ、よく YouTuber さんがさ、こうやって照らしてさ、美味しそうでしょーとかって言うけど、こう白い光だとなんか、そうでもないねーとかって言って、見た感じ、ウォーム色じゃないとダメなんだよね、基本的にね。見たね、このヘッドライトじゃないと映らないもんね。いい加減カメラ機材買えっていう話だよね。買いに行くのが面倒だね。どれを買えばいいのかもよう分かっとらん。タンのみで埋め尽くしてませんか。まずパン。だってコンプレットは脂肪なのか非棒でいいんだ。非棒を刺さない。うわ、腹減った。10時半ぐらいじゃない。こんなに着いたの何時やろ。8時半。は8時36分だったの。2時間ぐらいか。2時間用意するのに2時間ぐらいかかってるわけだ。いい加減風呂も沸いてくるんだ。どうよ風呂の調子。良さそうやね。こんなに暖かくなってる。腹減ったよ。見るとダメだね。なんだって見るとダメ。もうダメだね。ダメどころか
お前早く食べて、本当にガバガバ飲んで、本当に寝るつもりであるよ。あ、じゃあ寝ちゃいかんわ。お風呂入らん。さあ大東味付けのやつやね。まあこれドアップにしても大してうまそうに見えんのやけどね、この光やと。あっちあ、うまい。うまい。うわー、モンホルやばいね。この真っ暗闇の支流の谷の中でモンホルちょっと飯がありえないっていうね。お猿さんもクマさんも鹿さんも羨ましがっとるかね。そうでもないか。なんか獣っぽいの見えんもんだけど。そうですね。この間あれ木乾かしとったら猿が後ろにおったのにね。いっぱいいてね。群れでおったのに喧嘩しとったね。喧嘩しとった何十匹ぐらいおったよね。今日可愛かったね、小猿がね。ねえ、可愛かったね。小猿いいよ。めっちゃ可愛い。お日もいい感じになってきたね。モンホル早く焼けんかな。ああ、そろそろスーパードライ飲みたいんですけど。すげえ噛んだ。おお、いいね。この大自然の中で、欲しいっす。マジ欲しいし。おお、お風呂なんかいい感じだね。湯気出てません？おお、いいね。湯気出てるよ。これ見える？こんな感じ。あー、もうちょいであったかいやろ。おお、入れんことはないぐらいぬるい。あともうちょいやね。もうちょい頑張って沸かせば大丈夫っぽい。あ、その前に一杯やりたいです。私はルービーにで、呼んでるこいつ。もう2ホールが呼んでる。ありがとう。やっぱこいつだよね。すいません。お疲れ様です。俺だけごめんなさい。こっちです。いやー、モンホルにはこれでしょう。ドライが。やばいね。ごちそうさまでした。お腹いっぱい。ちょっと汁残ってるけどアフタヌします。さて、お風呂やね。念願が出て、念願が。前見たよね。山奥の清流で風呂や。気持ちいい。最高ですか？最高。よいしょ。電気ついてる？ついてるな。でもなんか全然つってないわ。あったかい。めっちゃあったかい。やべえね。大自然。暑い。大自然で。超露天風呂。月見露天風呂。月見が見えない。木が隠れて見えない。何が何だかわからんねこれね。はいよ。
張って薪を組んでくれてます。どんだけピンボケしてんだおい。はい、どうですか。いい感じ。どれぐらいだろうなこれ。膝ぐらいまで全部積み上げて。温まりますか。なんだって。暑いぐらい。そうか。湯気で景色見えんでしょ全然。やっぱり見えんだよね。ねえ、景色が湯気本当に。ねえ、ゆっくり使ってください。疲れを取ってください。体も温まったし、あとは寝るだけだね。よいしょ。まだちょっと残ってるね。まあ奥地すぎる場所やでね。ちょっと焚き火の火は絶やさないように。先ほども山の斜面照らしたら目がキラーンって。でもなんか心洗われていいね、こういう場所にいると。今日はもうちょっとドライ飲んで、焚き火をゆっくり温まりながら寝ますかな。うまい。おはようございます。6時です。寒くて5時半ぐらいに起きちゃいました。あったかい。地熱っていうか地面の冷気が体に伝わりすぎて、もうちょっとインフレーターなり遮熱させるやつをいっぱい持ってこればよかったかな。謝礼、だいぶ外明るい。まだ皮が映ってないね、全然。さあ、コーヒーでも入れましょうかね。
だいぶよいしょ、朝のお散歩歩いてきたけどいいね。ちょいちょい深みがあって、さっきね多分岩間の影がちろっと見えたんだよね。そんなになんかサイズ大きそうに見えなかったけど、でもすごく元気よく泳いでましたよ。よいしょ。あ、ここそこそこ深いね。いいとこだ、ほんと。あ、そこで行き止まりだな。もちろん禁漁期間なんでウェダーも何にもないんで、ここから先は、行けません。さあ、よいしょ。ラテ飲みに戻ろっかね。とりあえずは昨日はゆっくり入れたし、今回の露天風呂大成功かな。結構ね、もうちょっとうまいこと積み上げれば肩までしっかりね入れたかもしれないから、ちょっと体勢斜めにしてちょうど首まで浸かるぐらいかなぐらいだったから、今度はねもっと改良して、いろんな露天風呂をいろんな場所で、やっていこうかな。やっぱ寒い時期はこれでしょうね。いい景色に露天風呂、これ最高ですよ。意外とねこの防水シートがすごく良かった、水漏れもないしね、よかったわ。よいしょ。昨日のお鍋の残りを、雑炊にしました。露天風呂はねこの通りもうなくなってる。まだちょっと近くに大きい石残ってるけど、あともうちょいこれをきれいに片付けてそこから帰りますよ。その前に朝飯だ、朝飯。寒い。帰りやすか。帰ろう。楽しかったね。あっという間だった。またこの揺れだよ。またこれ。30分ずーっと。低ブレ補正なし。見とる人不快にさせる動画や。よいしょ。お疲れ様でした。